回は一酸化炭素中毒の防止で、ソロベース EX の通気口というか排気口というか、あそこに挿す、これパソコンとかの、温度を下げるファンなんですけど、12センチぐらいのファンなんですけど、それを使って、中でストーブを焚いても換気ができるように換気扇を作ってみました。その後ろに、こういったパイプをつけて、そしてこれを USB でこれ操作ができるんですよね。これをスイッチを入れます。そうするとこちらからめっちゃ出てますね。これだけ出れば多分一酸化炭素中毒の防止にはかなりなるんじゃないかなと思って、次回のキャンプの時には、つけてみたいと思います。さて秘密兵器をちょっと出そうかね、俺の。これをね、違うんよ実は。これ何？風を出す方。この焚き火バーナー使ってこっからじゃんじゃがじゃーん USB に挿してファンのスイッチを入れます。お、来た。これで排気します。外はこんな感じです。おー、寒い風がめっちゃ出てます。これで換気扇ができます。